히브리서 11장 1절에서 6절 보겠습니다. ヘブル人の手紙11章1節から6節までお読みいたします。信仰は望んでいる事柄を保証し、目に見えないものを確信させるものです。昔の人々はこの信仰によって称賛されました。信仰によって私たちはこの世界が神の言葉で作られたことを悟り、従って見えるものが目に見えないものからできたのではないことを悟るのです。信仰によってアベルはカインよりも優れた生贄を神に捧げ、その生贄によって彼が義人であることの証明を得ました。神が彼の捧げ物を良い捧げ物だと証ししてくださったからです。彼は死にましたが、その信仰によって今もなお語っています。信仰によってエノコは死を見ることのないように移されました。神に移されて見えなくなりました。移される前に彼は神に喜ばれていることが証しされていました。信仰がなくては神に喜ばれることはできません。神に近づく者は神がおられることと、神を求めている者には報いてくださる方であることとを信じなければならないのです。アーメン。 오늘 현정복음 메시지 12과 성경은 영의 세계를 중심으로 기록되어 있다. 今日は原爆福音化メッセージの11回目、聖書は霊の世界を中心に書かれているです。성경은 히브리서 11장 1절에서 6절까지 우리가 봤습니다. 聖書はヘブル人の手紙11章1節から6節を見ました。 이렇게 영의 세계를 가장 이렇게 뭡니까? 적나라하게 아주 명확하게 기록된 책은 성경이죠. この霊の世界についてとても明確に、また正確に書かれているものが聖書です。 그래서 성경을 우리가 이렇게 뭡니까? 하나님을 만나지 않고 성령이 아니면 절대 깨달아지지도 않고 믿어지지도 않아요. 聖書というのは神様の霊によらなかったら、私たちは絶対信じることも悟ることすらできません。 뭐 다른 육신적인 것은 다른 종교에도 다 있지 않습니까? 他の肉体的なことであったとしたら他の宗教にも全てあるではないでしょうか。 율법은 이해하기 쉽거든요. 立法というのは理解しやすいものです。 근데 영적인 얘기는 절대로 성령이 아니면은 깨달아지지도 않고 믿어지도 않아요. しかし霊的なことは聖霊なかったら絶対に信じることもまた悟ることもできません。 그래서 우리가 영적인 부분을 잘 이해를 해야 됩니다. ですので私たちは霊的な部分についてよく理解することができなければいけません。 우리가 현장에서 우리가 생명 없는 자들을 우리가 보게 되면요. 私たちは現場に行きますと命のないものを見るようになります。 생명이 없다는 얘기는 하나님의 영이 없다고요. 命がないということは神の霊がないということです。 하나님의 영이 없다는 얘기는 출생할 때 요한복음 8장 44절에 마귀의 영을 갖고 있다는 얘기고요. 神の霊がないということは生まれた時からヨハネの福音書8章44節悪魔の霊を入れているということです。 로마서 3장 23절에는 죄의 영. またローマ人の手紙3章23節罪の霊です。 결국 하나님을 떠나서부터 이제 이런 상태로 태어나거든요. また神様を離れてそのような状態から生まれてきたということです。 그러니까 우리가 진단을 잘해야 정확한 답을 줄 수가 있어요. です私たちはこのようによく診断をしてこそ正確な答えを与えることができるのではないでしょう 이 か。 땅에 태어나는 모든 사람은 엄마 뱃속에 태어날 때 생명 없는 자들로 태어나요. ですね、この中に生まれた全ての人たちはお母さんの中でできた時から命のないものとして生まれてくるようになります。 그러니까 영이 하나님의 영이 아니에요. そのためにこの霊というのは神の霊ではありません。 마귀의 영이라 그랬거든요. 悪魔の霊であると言われました。 그건 영적인 얘기 아닙니까? 霊的なことに対して言ってたのでしょうか。 그러니까 이 마귀를 섬기는 게 에베소 2장 2절이 이 세상 풍속인 것입니다. この悪魔を拝むことはエペソビトの手紙2章2節この世の中の流れであるということです。 이 세상 풍속은 눈에 보이는 거잖아요. この世の中の流れというのは目に見えるものではないでしょうか。 제사 지내죠. 法事をしますし、 진자 찾아가죠. また神社に行くではないでしょうか。 굿하죠. また、お祓いなどもします。 이 모든 것들은 눈에 보이는 거지만 그 배우의 눈에 안 보이는 게 마귀 섬기는 거거든요. これは全ては目に、見えないことですけど、目に見えることですけれども、しかしそれは目に見えない悪魔を拝んでいることと同じだということです。 결국 마귀가 이런 것을 갖고 사람을 사로잡는 곳이 어디냐? 마태복음 11장 28절에 마음 정신 사로잡아요. 結局悪魔はこのようなものを持って人を捉えてしまうのはマタイの福音書11章28節心と考えを捉えてしまうということです。 마음 정신 눈에 보입니까? 心や精神は目で見えるでしょうか。 눈에 안 보여요. 目では見えません。 눈에 보이는 것을 가지고 사로잡는 게 이렇게 마음 정신이에요. 目に見えるものを持って捉えるのは心と精神であるということです。 그러니까 제일 먼저 안식이 없어. 마귀에게 잡혀 있으니까. ですね、悪魔に捉えているために最も先に安息がなくなってしまいます。 불안하죠. 초조하죠. ですね、不安で恐れてしまいます。
또 뭡니까? 악몽에 시달리죠. また悪夢によって悩みます。 좀 심하면 우울증이다, 조울증이다, 인격 다중이라 이러죠. また深刻な状態になってしまいますと、うつ病、そううつ病、また多重人格になってしまいます。 병명이 얼마나 많은지 몰라요. ですね、それほどたくさんの病名がついています。 병명은 망가지래도 영적인 문제거든요. この、病名というのは、いろいろな名前あるんですけど、しかし結局は霊的な問題であるということです。 결국 뭡니까? 육신도 마귀의 노예라. また何でしょうか、結局肉体も悪魔の奴隷とされてしまいま 왜냐면 す。 마태복음 12장 43절 45절에 보니까 귀신의 집이라 그랬거든요. なぜかというと、マタイの福音書12章43から45節を見ていますと、悪霊の家であると言われています。 귀신이 인간의 육체를 보고 자기 집이라 그랬거든요. なぜかというと、悪霊が人間の肉体を見ながら、あれは私の家であると言っているために 자기 です。 집은 언제든지 들락날락하잖아요. 自分の家というのはいつでも出たり入ったりすることができるではないでしょうか。 그러니까 귀신이 인간의 육체를 집으로 사니까 얼마나 많은 이상한 일들이 많이 일어납니까? そして悪霊が人間の体を家としてしまっているために、どれほどおかしないろいろな事件とか問題が起こるでしょう 의사가 알 수 없는 병들도 많고요. また、医者にもわからないそのような病気にもなってしまいます。 병이 알아도 고쳐지지도 않고요. また、その病気があるんですけれども、しかし癒されることもありません。 결국 육체도 망가뜨리고 결국 어디를 데려가느냐? 죽음 뒤에 영원한 넷의 지옥을 데려가는 거거든요. 結局、死んだ後どこに連れていくでしょうか。永遠の来世である地獄に連れて行きます。 근데 이 눈에 보이지 않는 영적인 존재를 누구에게 물려주느냐? 후대에게 대물림을 해주거든요. しかし、この目に見えない霊的な因素を一体誰に受け継がせるでしょうか。次世代に受け継がせるということです。 왜냐하면 이 영적인 존재는 죽는 존재가 아니거든요. なぜかこの霊的なものは死ぬ存在ではないためにです。 인간은 수명이 있잖아요. 人間というのは寿命があるではないでしょうか。 육체는 한계가 ま 있잖아요. た肉体には限界があります。 근데 영은 그렇지 않거든요. しかし霊はそうではありません。 근데 결국 후대에게 물려주지만 계시록 2장 9절에 보면 이게 조직이 있다 그랬어요. 사단도. これは結局次世代に受け継がせるんですけど、しかし黙示録12章9節を見ていますと、サタンにも組織があると言っています。 그러니까 우리 개인과 가문을 담당하는 게 있어요. ですので、この家系と、また、その、家を掌握している、その担当している者がいると言われました。 그러니까 우리 조상에게 있었던 게 반드시 우리 후대에게도 내려와요. です 문제가. ので、この先祖にあった問題は必ず次世代、子孫に受け継がれていくことです。受け継がれていくと言われています。 어느 집은 계속 이혼으로, ある家庭は、代々離婚をしています。 어느 집은 계속 불치병으로, また、ある家庭には、代々不治の山にかかってい 어느 ます。 집은 또 똑같은 경제 문제로, また、ある家の場合は、代々経済的な問 또 題 어느 に、 집은 또 음란한 문제로. また、ある家庭の場合は淫乱の問題に、 이런 문제들이 끊임없이 내려오거든요. このような問題が、限りなく絶えず受け継がれていっているということ 그럼 です。 이런 건 다 드러난 거잖아요. だとしたら、この外に書いてある部分は、すべて目で見える部分です。 근데 이 문제는 이 눈에 보이지 않는 영적인 것 때문에 비록된 し 거거든요. かし結局、このような問題は目に見えない、これは霊的な問題のために起こっているということで 그러니까 す。 사람에게 암이 걸렸다. ですね、人がもし癌にかかった。 여러 가지 증상이 나겠죠. そうしたらいろいろな症状が現れるではないでしょうか。 열도 나고요. 熱も出てきますし、 통증도 오고요. また痛みも出てきます。 그렇다면 그 열 내리는 약 먹는다고 이거 없어지지 않거든요. だからといって、熱冷ましの薬を飲んだからといって、この根本的な分の癌はなくなるわけではあり 우리 ません。 몸에 이 흑암 덩어리 가지고 있는 한 절대로 이런 부분은 해결될 수 없어요. 私たちの体の中にこの暗闇の塊を持っていたとしたら、絶対この周りにある問題も解決できないということです。 그래서 이 흑암 덩어리 없애는 방법이 뭐냐? 하나님이 이 땅에 보이는 하나님 예수님으로 오신 것입니다. だとしたらこの目に見えない暗闇の塊を一体どのように解決することができるでしょうか。神様がこのうちに目に見える人間として来られました。 그래서 이 근본의 문제를 해결하시려고 하신 일이 그리스도인 そし 것입니다. てこの根本的な問題を解決されてなされた働きがキリストの働きであるということです。 그래서 구약의 창세기 3장 15절에 예언하셨고요. これは旧約時代創世記3章15節予言されました。 이 예언하신 대로 여자의 후손으로 오셔서 마태복음 16장 16절에 그리스도 일을 하신 こ 것입니다. の予言された通り女の子孫として来られ、マタイの福音書16章16節、キリストの働きをなされました。 그래서 이 그리스도라는 얘기는 우리 죄 문제 해결하신 제사장이고요. このキリストということは私の罪の問題を解決された誠の大祭司であり、 사단의 권세를 깨뜨리신 また悪 왕이시고요. 魔の仕業を打ち砕かれた誠の王であり、 하나님 만나는 길 여신 선지자인 また 것입니다. 神に会う道を開かれた誠の預言者であるということです。 이 그리스도를 요한복음 1장 12절에 영접할 때 우리 안에
영이 바뀌는 こ 것입니다. のキリストをヨハネの福音書12節、私たちの中に受け入れするときに、私たちは霊が変わります。 사단의 영이 떠나가고 성령이 우리 안에 임하게 되는 サ 것입니다. タンの霊が離れていき、そして私たちの中には聖霊が宿られるようになります。 그때부터 우리가 성경이 복음이 깨달아지고 믿어져요. この時から私たちは聖書にある福音を悟り信じることができるようになります。 이제 우리는 신앙생활은 뭐냐? 이 받은 축복을 사실화하는 거예요. そして私たちは信仰生活についてどのようにすればいいでしょうか。受けた祝福を実質的に悟るということです。 성령이 내 안에 내주하시는 것과 聖霊が私たちの中に内住されるということと、 그분이 나를 인도하시는 ま 것과 たその方が私を導かれるということと、 성령이 내 안에서 역사하시는 것을 실제화하는 ま 것입니다. た聖霊が私の中で働かれるということを実際的に知るということです。 그리고요, 우리에게 어떻게 할 수 있느냐? 하나님이 우리를 돕는 천사를 보내시고요. またそのことについてどのように分かることができるでしょうか。神様は私たちを助ける主の御使いを使わせてくださいます。 흑암을 결박할 권세를 우리에게 주셨고요. また暗闇の勢力を打ち砕くことができる権威を私たちに授けてくださいました。 하나님의 나라 천국이 내 배경이고요. また神様の国である天国は私の背景となります。 하나님이 이 일에 보이지 않는 이 일에 나를 증거 주셔서 증인되게 하실 ま 것입니다. た目に見えないこの働きのために神様は私に証拠を与えてくださり、証人としてくださるということです。 그래서 눈에 안 보이는 하나님이 내 안에 계시는 걸 사실화하고 실제화하는 게 신앙생활입니다. そして目に見えないこのことを事実化して、そして信じることが私たちにとって信仰生活であるということです。 그래서 첫 번째 교재를 보니까 이스라엘 종교 유대교가 몰랐던 것들이 있다랬습니다. そして一番目、教材を見てみますと、イスラエルの宗教でユダヤ教が知らなかったことと言っています。 유대교가 뭡니까? 영의 세계를 잘 こ 몰랐어요. のユダヤ教というのは霊の世界について知りませんでした。 영의 세계가 눈에 보이는 게 아니지 こ 않습니까? の霊の世界というのは目に見えるところではありません。 그러니까 다시 영적인 걸 몰랐다는 얘기는 천사를 잘 몰랐고요. 霊的なことを知らなかったということは、御使いについてよく知らなかったということです。 천사는 육신이 없는 영적인 존재 아닙니까? この御使いというのは霊的な、肉体的な部分はない、霊的な存在はないでしょうか。 하나님이 천사를 왜 창조하셨냐면요. なぜ神様が、この御使いを創造されたかと言いま 하나님을 すと、 수종들라고요. 神様のお使いをするためにです。 근데 능력이 있어요. またこの存在はものすごい力を持っています。 근데 이 천사 중에 일부가 타락한 게 사단이라고도 하고 사단의 졸개가 마귀고 귀신, 악령 そし 이렇습니다. てこの御使いの中の一部が堕落した存在をサタンと言って、そしてサタンの頭は悪魔、そしてついてきた存在を悪霊と言います。 이거를 잘 몰랐죠. しかしこのことについてよくわかりませんでした。 그리고 또 이 영적인 존재가 있는데 그게 인간이거든요. また霊的な存在がいましたけど、それが人間であるということです。 인간하고 천사하고 다른 거는 인간은 뭡니까? 육체를 가졌어요. 人間と御使いが違うのは、人間というのは肉体を持っていました。 육체 안에 하나님의 영이 함께 こ 했어요. の肉体の中に神の霊が共におられました。 이거를 성경은 뭐라 했냐면은 하나님의 형상 이랬어요. このことを聖書は一体何と言っているでしょうか。神の形であると言っています。 그에게는 영적인 존재라고요. それは霊的な存在であるということです。 이거를 이렇게 뭡니까? 유대인들이 잘 몰랐어요. しかしこのことに対してユダヤ人たちはよく知りませんでした。 그걸 몰랐다는 얘기는 원죄가 뭔지 몰랐다는 얘기죠. またこれが分からなかったということは、現在が何だったかということも知らなかったということです。 그러니까 유대인들이 늘 원죄를 가지고 얘기한 게 아니라 자범죄 갖고 얘기했거든요. そしてユダヤ人たちはいつも現在をもって話すわけなく、自犯罪のことに対して言っていました。 그래서 원죄의 원인이 뭡니까? だとしたら、この現在の原因は何でしょうか。 원죄의 원인은 그 원인 제공자가 계시록 12장 9절에 보면 뱀인 줄 알았더니 옛뱀 용이라고도 하고 사단이라고 하는 자라 그랬어요. ですね、この、起こしたものが、蛇だと思っていたら、その中にはサタン、また悪魔と呼ばれるものであったと、そのように言っています。 그러니까 이 사단의 존재도 인정을 하지 않았다니까요. しかし、サタンの存在に対しても認めさえしませんでした。 결국 뭡니까? 그 멸망의 모든 사람이 멸망 가운데 빠지지 結 않았습니까? 局は全ての人たちが滅びの中に陥ってしまったのではないでしょうか。 그러니까 원죄 때문에 멸망 가운데 そ 빠졌는데요. して現在のためにこの滅びの中に陥ってしまいましたが、 그거는 영적인 데 있다고요. しかしそれは全て霊的なところにあるということです。 영이 바뀌었는데 인간에게 모든 저주가 오기 시작한 것입니다. 霊が変わったんですけど、人間に全ての呪いが来始めるようになってしまったということです。 그래서 하나님이 여기서 해방될 유일한 방법, 구원의 방법을 そして神 주셨습니다. 様はこの中救われることができる唯一の方法、救われることができる方法を与えてくださいました。 그래서 여기서 빠져나오는 방법은 유일한 방법이 하나를 주셨는데요. そしてここから抜け出すことができる唯一な一つの方法をくださいましたが、 그게 바로 구원의 내용이죠. それがまさに救いの内容です。
구원의 내용은 뭐냐? 이 원죄를 해결할 방법, 요한일서 3장 8절에 하나님의 아들이 이 땅에 오셔서 죄와 사단의 문제를 해결하신 でこ 것입니다. の現在の問題を解決することができ、唯一な方である第一話に3章8節、神の御顔を書いたのは悪魔の仕業を打ち砕くためにです。 죄로 말미암아 뭡니까? 사망이 왔고요. 罪の結果として死が来てしまいました。 에베소서 2장 1절에 보니까 죄와 허물로 죽었다 그랬거든요. エペソビトで2章1節を見ていますと、罪と罪悪の中で死んでいたものだってと言われています。 그래서 하나님이 이 땅에 오셔서 그리스도의 일을 하신 것입니다. そして神様はこの地に来られ、キリストの働きをなしてくださいました。 죄의 문제 해결하시고요. 罪の問題を解決してくださり、 또 사단의 권세를 깨뜨리시고요. サタンの権威を打ち替えてくださり、 하나님 만나는 길을 여셨죠. 神様のことができる道をやってくださいました。 그래서 예수님이 하신 일 그리스도를 우리가 영접할 때 하나님을 만나 구원을 받게 되는 것입니다. ですので、この、働きはキリストの働きだと、このキリストの働きを私たちが信じるときに救われることができるようになるということです。 그래서 구원의 시작은 뭡니까? そしたらこの救いの始まりは何でしょうか？ 하나님이 하셨어요. 神様はなされました。 하나님이 범죄한 인간에게 찾아오셔서 창세기 3장 15절에 길을 열어주셨어요. 神様は罪を犯した人間のところに来られ、創世記3章10節、道を開いてくださいました。 구약에 예언된 대로 실제로 오시지 않으셨습니까? 旧約時代予言された通りに実際的に来られたのは何でしょう 그래서 か？ 구원의 방법은 뭡니까? だとしたら救いの方法は何でしょうか？ 구원의 방법은 하나님이 하신 일을 내가 믿고 영접하는 것입니다. 救いの方法というのは、神様がされたことを私が信じ、そして受け入れをするということです。 그러니까 하나님은 말씀으로 일하시잖아요. 神様は御言葉によって働かれるのは何でしょうか？ 그래서 요한복음 1장 1절 2절에 보면 말씀이 곧 하나님이라 그랬어요. ですね、ヨハネの福音書1章1節から2節を見ていますと、言葉は神であると言われてい 그 ます。 말씀하신 하나님이 실제로 육신을 입고 이 땅에 こ 오셔서요. の言葉を言われた神様が実際的に人となってこの地に来られました。 그리스도 일을 そ 하셨죠. してキリストの働きをなしてくださいました。 그래서 하나님이 하신 일, 예수님이 하신 일, 그리스도를 내가 믿고 영접할 때 하나님의 영이 내 안에 거하는 で、 것입니다. 神様がなされた働き、キリストのなされた働きを私が実際信じて受け入れするときに、私たちは神様の子供になる 그래서 祝福を受けました 구원은 。 유일한 방법이에요. また、救いというのは唯一な方法です。 다른 이름이 없어요. 他は名前はありません。 행위 갖고 안 되고 율법 갖고 안 돼요. 行いはまた立法を持ってもできません。 그래서 사도행전 4장 12절에 천하 인간의 구원 얻을 만한 다른 이름을 주신 적이 없고요. ですね、下だけ4章純節を見ていました。この中に使われるべき他の名前は与えられていません。 요한복음 14장 6절에 예수님이 직접 ま 말씀하셨어요. た、ヨハネの福音書14章6節を見ますと、イエス様は直接言われま 내가 した 곧 。 길이요 진리요 생명이니 나로 말미암지 않고는 아버지께 올 자가 없다고 그러셨어요. 私は道であり、死なり、命です。私を通す人が誰一人地元に来ることはありませんと言われています。 그래서 예수님이 구원을 완성시키셨습니다. そしてイエス様が救いを完成されました。 미리 이사야 선지자를 통하여서 죽고 부활하면서 모든 문제 끝낼 것을 예언하셨고요. もうすでに、イザヤ預言者を通して死んで、またもう一回復活されることに対して予言をされていました。 이사야 53장 4절에서 5절 보면 나오죠. イザヤ53章4節から5節を見ています。出てきています。 또 요한복음 1장 12절에 영접할 때 완성되는 거고요. また、ヨハネの福音書1章10節受け入れをしたときに完成されます。 그때 계시록 3장 20절에 우리 안에 더불어 사시는 것입니다. そして、黙示録3章20節私たちのところに入って共に食事をしてください。共に生きてくださるということです。 그래서 우리가 가장 이 성경에 중요한 영의 세계를 만약에 영의 세계를 모른다면 ですね、聖書に最も重要な、この霊の世界についてもし私たちは知らなかったとしたら、 결국 종교죠. 結局はただの宗教生活をしているというこ 우리가 とで 이 す。 근본 문제 해결하지 않은 모든 것은 종교인 것입니다. 私たちはこの根本的な問題を解決されていない全てのことは結局宗教的な生活であるということです。 아니 근본 문제 해결하지 아니하고 이 정신 문제, 육신 문제 하나 해결했다. 또 이렇게 문제 또 오는데요. この宗教的、この根本的な問題を解決しなかったとしたら結局また精神的な問題や肉体的な問題が来るしかないではないでしょうか。 그러니까 대표적인 인물이 가인 아닙니까? ですね、この宗教家の代表的な人物はカインではないでしょうか。 창세기 4장의 가인이 열심히 예배드렸죠. 創世記4章を見ていますと、カインは熱心に礼を捧げていま 근데 した。 하나님의 방법을 잘 몰랐어요. しかし神様の方法についてよくわかりませんでした。 하나님이 만들어 놓은 창세기 3장 15절의 방법은 피제사 드려야 되거든요. 神様が使った創世記3章15節の方法というのは血の犠牲の生贄を捧げなければいけないということです。 그러니까 열심히 예배드렸는데 원죄 해결을 하지 못했거든요. ですね、結局は熱心に礼を捧げたに関わらず、現在の問題を解決することはできませんでした。 그러니까 사단에 붙잡혀서 살인극을 벌이지 않습니까? ですね、結局はサタンに囚われてしまい、殺人犯になってしまったらないでしょう 그러니까 か。 지금도 똑같아요. ですね、今も同じです。
언약 없이 그리스도 없는데 예배드렸다. 절에 다니나 교회 다니나 똑같거든요. 契約はキリストがなく礼拝に通った。だとしたら、お寺に行ったとしても、教会に行ったとしても同じであるということ 그리고 です。 또 사람들이 율법에 빠질 수밖에 없어요. また人たちは結局、立法の中に陥るしかありません。 율법도 하나님의 말씀이거든요. この立法も神様の御言葉です。 근데 왜 하나님이 율법을 주셨습니까? しかしなぜ神様は立法をくださったでしょう 로마 か。 3장 20절에 보면 죄를 깨달으라고요. ローマ人手紙3章23節見てみますと、罪を悟るためにです。 율법을 지켜서 구원을 받을 수 없어요. 結局は立法をもととしても救われることはできません。 다 지킬 수도 없지만 지킨다고 해도 구원하고는 상관이 없습니다. すべて守ることさえできませんし、守ったとしても、罪から解放されて救われることはできないと 그러니까 いうことです。 율법을 주신 이유는 율법을 보고 내가 죄인임을 깨닫고 그리스도께 오라고 한 게 율법이거든요. そして立法をくださった理由というのは私は罪たらということを悟る、そしてキリストのもとに来るためにくださったものが立法です。 근데 유대인들이 이걸 잘못 깨달은 そし 것입니다. てユダヤ人たちはこのことに対して間違って悟ってしまいま 영의 した。 세계를 잘 모르니까 율법을 잘 지키는 게 구원이라고 생각했다니까. 霊の世界についてよくわからなかったために、立法をよく守りさえすれば救われることができると考えていました。 그 다음에 영의 세계를 모르면 우상숭배에 빠지게 ま 됩니다. た霊の世界についてよくわからなかったら偶像崇拝の中に陥ってしまいます。 우상숭배가 こ 뭡니까? の偶像崇拝は何でしょうか。 하나님이 없는 그 다른 거를 갖다 마음에 굳게 담는 게 우상 아닙니까? 神様なので他のものを心の中に固く掴んでいるのが偶像崇拝ではないでしょうか。 반드시 귀신 역사합니다. そしたら必ず悪霊というのは働くしかありませ 그리고 ん。 또 사명을 망각하게 되고요. また、結局は使命を忘れてしまいます。 하나님은 처음부터 너로 말미암아 천하 만민이 복을 받을 것이다. 하나님의 사명을 주셨습니다. 神様は最初からあなた全ての民族が祝福されると、そのように、祝福されました。 그러니까 사람들이 이 사명을 모를 때 이렇게 유대인이 그걸 모르는 자기네들만 선민 사상이라고 이렇게 선민이라고 갖고 있지 ですね、結 않았습니까? 局ユダヤ人たちはそのことを分からなかったために、自分たちだけが選ばれた先民であると考えてしまったではないでしょうか。 하나님이 우리에게 이 복음을 주신 건 우리로 말미암아 천하 만민이 복을 얻게 하는 게 우리에게 하나님이 주신 사명입니다. 神様は私たちになぜ福音をくださったでしょうか。私たちは全ての民族が祝福される。これは神様は私たちにくださった使命であるということです。 결국 사명을 잃은 이스라엘 백성은 어떻게 結 됐습니까? 局この使命を失ってしまったイスラエルの姿はどのようになってしまったでしょうか。 결국 노예, 포로, 속국 이렇게 다녔거든요. 結局は、奴隷、属国、また捕虜、属国になってしまいました。 실제로 애굽과 블레셋 또 아수르, 바벨론, 로마에 결국 노예, 포로, 속국 됐어요. 언약이 없을 때. 結局エジプト、ペリシテ、アッシリア、バビロン、ローマの、奴隷属国、また、捕虜となってしまいました。ウクライナから 그러면 지금도 똑같습니다. そうしたら今も同じです。 지금도 우리가 이 언약을 잘 마음에 담지 않을 때 반드시 무언가 마태복음 4장 1절에서 11절 이걸 갖고 마귀가 노예로 삼습니다. 結局は、この契約がなかった時に神様は、悪魔は私たちを奴隷とさせてきます。 그래서 결국 교회의 사명이 뭡니까? だとしたら教会の使命は一体何でしょうか。 우리가 지금 교회인데요. 私たち自体が教会ですけれども、 결국 여기에 묶여있는 사람을 해방시키는 것이 교회입니다. 結局はこの中にいる人たちを解放させることが、教会ですることです。 육신적인 게 묶여있는 것 같지만 肉体的なことにとらわれているから見えるかもしれませ 결국 んが、 영적인 것에 묶여있는 결과입니다. 結局は霊的なことに縛られている結果だということです。 그래서 우리가 여기서 해방시키는 방법은 오직 복음밖에 없어요. そしてここから解放することができる方法というのはただ福音しかありません。 이 복음을 우리가 있는 곳에 전하는 게 전도고요. またこの福音を私がいる場所に伝えることを伝道と言います。 다른 문화권에 전하는 게 선교 아닙니까? また他の文化圏にいる人たちに伝えることを宣教というのは何でしょうか。 그래서 교회 우리에게 이런 사명을 주신 줄 そ 믿습니다. して神様は私たちの教会にこのような使命をくださったことを信じます。 그래서 우리가 이 영의 세계를 이렇게 모르면 교회 다니나 절에 다니나 똑같아요. です私たちは結局は霊の世界について分からなかったとしたら教会に通っていてもお寺に通っていても同じであるということです。 그래서 우리에게 정말 그 영안을 열어달라고 구원받은 우리에게 하나님이 영안을 열어주셔서 이런 세계를 누릴 수 있도록 은혜 주실 줄 믿습니다. そして救われた私たちに神様はこの霊の目を開いてくださり、このような祝福を味わうことができるようにしてくださることを信じます。 하나님 은혜를 감사합니다. 神様の恵みを感謝を捧げます。 우리에게 받은 축복을 가지고 살 수 있도록 하나님이 은혜 주시는 줄 믿습니다. 私たちは受けた祝福を持って生きることができるように神様が恵みを与えてくださっていることを信じます。 특별히 우리 일본에 있는 우리 성도들에게 은혜를 주셔서 特別日本にいる生徒の方々に神様恵みを与えくださり、 우리에게 와 있는 모든 문제를 보고 근본 문제를 볼 수 있도록 하나님이 축복하실 줄 믿습니다. 結局私たちに来ている全ての問題を見て根本的な問題を
見ることができる神様、恵みを与えてくださり、祝福を与えてくださることを願います。 성령으로 역사하실 줄 믿사오며 예수님의 이름으로 기도합니다. 聖霊として与えてくださることを信じ、イエス・キリストの皆によって祈りを捧げました。アーメン。